先生の具合はどうです？まだ容体が悪いのですが、医者の忠告も聞かないで書斎に閉じこもってしまって、ずっと書き物をしているようなのです。心配で。クロイツ先生、ごめんなさいねミリス。グエンドリンを救えませんでした。そんなに謝らないでください。ベルベット様が悪いわけではありませんわ。魔王に魔法をかけられてどうすることもできません。その古城へ行きますわ。ミリス、私あの方が好きなんです。きっと私にも何かできることがありますわ。いらっしゃいませ。ご注文はどうなさいますか？かしこまりました。お待たせいたします。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ご注文はどう？かしこまりました。お待たせいたしました。以上でよろし。かしこまりました。お待たせいたします。以上でよろしいでしょうか？かしこまりました。お待たせいたしました。以上でよろしい。ありがとうございます。何か必要なものは？ミリス、それでは私は古城へ。グエンドリン様のおそばに参ります。あの子をお願いね。もちろんです。あの方を守ってみせますわ。気をつけて。あなたもまた彼らが来るかもしれない。大丈夫よ。心配しないで。彼らとは何かあったのですか？ベルベット様がおられない間に、再びゴブリンたちがやってきて、町にあるコインを奪われたのです。おじい様の仕業だ。でも大丈夫です。
背中に剣を携えたあの方がコインを取り戻してくれました。あの方。タイタニアが故郷だそうで戻って行かれました。タイタニアへ。その方の名は何とおっしゃったかしら。コルネリウスというお名前です。とてもお強い方ですよ。コルネリウス様ですって。まさかコルネリウス様にプーカの呪いが。どうして、誰が一体。変身の書のちぎられた項目。イングベイはここに来てないのですか？王子様はあれから全くお見かけしておりませんわ。タイタニア、コルネリウス様。
ごめん、さあかしこまります。どうぞお召し。以上で。かしこまります。お待たせいたしました。以上でよろしいですか？またの。いらっしゃい、はっきり。
いらっしゃいませ。今回さあごちはい。どうぞお召し上がり。以上でよろしいですか？かしこまりました。お待たせいた。他にご注文はございありがとう。
いらっしゃい。はっきり。色うちは
秘実を教えてはもらえませんか？何度も申しているであろう知らぬ。世が語るべきことではない。どこまでも強情を張ると生贄の数が増えるばかりでございますよ。ウルズー貴様、この国の兵隊は何とも不甲斐ない。何事じゃスカルディ。バレンタインの王女だ。あの女がここに乗り込んでくる。なんとも勇ましいコルネリウス様の恋のお相手でしたな。王、あの女とインベイはバレンタインの血を引きながら、実はオーダインの隠し子だ。それは因果な決闘だな。その女も捕らえればオーダインはグーの根も出まい。だがあれの鎖は難物だぞ。ベルドーの元に連れて行こう。竜が相手では無傷というわけにはいくまい。いや構わぬ。生きていさえすればいい。来たぞ、幕やれ。あなたは黙っていてもらいますよ。何か喋れば分かっておりますな。バレンタイン王の孫娘ベルベットでございます。タイタニア王、どうぞ押し入ったご無礼をお許しください。何故このような真似を？コルネリウス様が呪われた姿でタイタニアに戻られたと聞きました。一目で構いません。コルネリウス様に会わせてくださいませ。タイタニアを騒がせた罪は罪だが、王も鬼ではない。王子のことは我らも驚きを隠せん。誠の恋とやらは穏やかに実を結ばぬというではないか。王もお前のささやかな望みを叶えるにやぶさかではありますまい。王子の元まで案内しよう。ついてまいれ。罠にかかりおった。
ベリアルめ、本気でやっておらぬではないか。だが奴が気をそらせたおかげで捕らえられたではないか。気分はどうかね、バレンタイン王女。王大院の娘と呼んだ方がいいかな。鎖さえ取り上げればなんとか弱い。コルネリウス様をプーカに変えたのはお前たちね。お前の兄が望んでしたことじゃよ。ヒングベイはどこにいるの？王子に化けて王から秘密を聞き出す手はずだったのに奴は失敗した。そんな回りくどいことをせずとも最初からベリアルで脅せばよかったのじゃ。まあそう言うでないベルド。王の秘密？ガロン王がその身を魔獣へと変じたダークオーバの魔法じゃ。2階の門を開きそこに救うまがまがしき力を身に移す技術よ。バレンタイン王も随分と熱心に調べ上げていたようじゃ。変身の書にはその研究成果が克明に記されていた。文献は大いに役に立ったよ。これで紙幣にあるようにガロン王が我らの導き手となる。終焉を経て我々は王となるのじゃ。誰も助かりはしないわ。世界が滅ぶのよ。この手にある紙幣を見よ。求めていた女子誌の最後の紙幣じゃ。ここに答えが記されておる。よみがえる世上に迎えるは終焉を制す冠なき二人の王。世界は救われるというの？まだわからぬか。女子誌には浄化された世界で王となるための方法が記されておるのじゃ。まさか。おしゃべりが過ぎるぞスカルディ。何、どうせ王大院をどうにかするまでの命じゃ。今しばらくは眠っていてもらうがな。ベルベット姫、どこにもお怪我はありませんか？よかった。ドラゴンは死に魔法使いも去りました。もう大丈夫です。待って、あなたはコルネリウス様なのでしょう？